こんにちは、キンタイです。で今日は、シャングリラについてお話ししたいと思います。でシャングリラという言葉があって、これは昔からいろんな伝説があって、神話の世界の中にもあって、まあ、いわゆる秘境、仙人の里、理想郷とか、まあ、桃源郷ですよね、まあ、あえて言えばユートピアとかね、まあ、いろんなこういうふうに理想の王国という意味なんですよね。こういうところが一応あるということなんですよね。ただし、まあ、行ったことある人はほとんどいないと思うんですが、まあ、私もね、実はちょっと興味があってずっと気にしてて、まあ、中央国という場所をね、巨大なので、実はね、雲南省のところに、まあ、シャングリラという場所があったわけですよね。でこれが知った時に、いや、やっぱりぜひ行ってみたいなって、まあ、どっちかというと自分自身も結構神秘的な世界好きなの でこのきっかけはね、まあ、どうから入ったかというと、実は2003年頃に、まあ、私が1枚の CD が作って、これがナシ族のトンパーという CD ですよね。ナシ族も雲南省にあったんですの でその場所はナシ族の、なんというか、その集中している場所というのは霊高という場所ですよね。で霊高というのは、実はそこ後からこの CD を作って、このまあいろんな意味で、まあ、広がっていく中に、調べてみたら、この霊光の場所がシャングリラの入り口で言われたんですよね。それすごいがっかりしてびっくりしちゃって、自分がシャングリラの入り口に来たんじゃないかっていうことがあったんですよね。いや、それだったらいつかシャングリラに行かなくちゃいけないということ。じゃあシャングリラでどこにあるかというと、これは非常にね、難しい定義があって、シャングリラはもともと中殿というね、この霊光が入れ口だとしたら、そこから250キロぐらいところに、中殿県という場所があるんですよね。でこの中殿県が2014年からシャングリラ市になったんですよ。そうなると、じゃあシャングリラをここの市にあるんじゃないかということを考えるときに、じゃあそこから行かなくちゃいけないというイメージで言うと、実は霊光から入り口として入って、ずっと西北の方に向かっていけば、このシャングリラの巨大なエリアを通過するということを前提として考えられますよね。まあ、私の調べの中では、この霊光から入って、まあ、霊光という場所は実はそこにも5596メートルの高い山があるんですよ。これは玉龍雪山で言うんですよね。まあ、これも本当に神様が住んでるような巨大な山なん でここからまあ入れ口が入ったとして、250何キロへ行って、で途中にこのシャングリラ市があって、さらにまた 200キロぐらい先行くと、500キロぐらい先にこのバイリー雪山という場所があるんですよね。でその場所からまた先に行くと、なんていうか、西の方行くと、今度はチベットの方の、まあ、ヒマラヤ山脈の方に行くんですよね。でそこはラサの方にも行くわけです、ね、この道が、だとしたら、もっと北の方行くと昆仑山脈があるんですよね。で昆仑山脈というのは、この昆仑山脈とヒマラヤ山と、あとこの、雲南省のこのたくさんの山を、この一つの巨大な何百キロのね、今あるいはもう私の見た限りのは1000キロ以上超えてるんですよね。こういう巨大なエリアがシャングリラという場所なんですよね。でこの巨大なエリアをどこが地下王国なのか、それ誰もわからないじゃないですか。まあ、ただ、まあ、地下王国を入りたいというような意味ではなくて、まあ、せっかくですから近くまで来たらここを旅しなくちゃいけないと。ということで、シャングリラの旅として、まあ、日本人のスタッフと一緒にここに、まあ、行くことにしたんですよね。でここがまずね、この先徐々に行くと、まずその霊光から入り口に入って、先に20キロ先に行った時に、まずここにすごい巨大な風景があるんですよね。これ絶景的なところなんですよね。まあ、長江第一湾で言われているところなんで、ここは本当に曲がり角、山が囲まれて絵の世界みたいに、長江第一湾
ということですね。なぜ千代湖第一湾かというと、この、あの川というのは金沙江という場所なんですね。あの、この金沙江という川というのは結構長い川なので、2000キロぐらいあるんですね。で、最終的にはこれはあの雲南省の方からずっとこの辺から通過して、最終的 に、 あのに、東の方に行って最後に長江になる、長江とつながるんですよね。だから、まあ、長江というのはあの 金沙江とつながっている川なんで、最終的には華民族の世界ところにこうたどり着くわけですよね。で、ここはあの長江第一湾というのは絶景的な素晴らしい場所でもあるんですね。まあ、これは見てやっぱり驚くわけですよね。で、さらにまた、何十キロ先に行くところに今度、全部そういったあの崖なんですよね。まあ、雲南省というのは山の、場所ですから、全部2000から3000メートル以上、多い、まあ、4000メートル、5000メートルの山をたくさんあるわけで、その標高の高いところを車はぐちゃぐちゃぐちゃ行くわけですよね。まあ、当時は、まあ、私は1台の車をね、チャーターして、まあ、その運転手と一緒にあの、まあ、こういうシャングリラの旅みたいなね、まあ、そういうイメージで、まあ、行ったわけですよね。で、さらに先の、先進むとこの古町橋というところがあるんですよね。この渓谷ですね。この渓谷のところにすごい急な川流れていく中に、実はこの古町橋というのは真ん中に一つの大きな石があって、その石というのは古町石というんですよ。で、つまり昔伝説の中に虎があって、その虎がこの川を渡る時に真ん中の石を一旦止まって、もう一回飛んでこの川を渡ることになったんですよね。で、この川を越えるの虎があったんですよね。まあ、これが一つの伝説なんで、だから古町橋って言われてるんですよね。まあ、それは霊光から入っていくと約60キロぐらいのところありますね。で、さらにね、先行くということは、まあ、ここは実は、このエリアはね、結構ね、いろんな観光地というか、あの秘境で言われてるんだけど、観光地といっても、ね、そんなにすごい人気あるわけではないんだけど、まあ、訪ねてくる 人たちも、まあ、そんな多くないんですよね。そこはやはり、まあ、歩くは絶対無理ですから、やっぱり車とかね、そういうふうに巨大なエリアですから、まあ、そこを考えるときに、まあ、世界遺産にもなっているこの三江平流という場所があるんですよね。なぜ三江平流と言われるかというと、実は3つの川を平行的に流れてるんですよ、ここは。で、全部有名な川なんですよね。例えば蘭荘湖、ね、メコン川というんですよね。あるいはヌー湖、ヌー湖というのはサルウィン川というんですよね。で、もう一つはさっき申し上げたこの金沙江ですね。この3つの川が平行的に流れていくと、この全ての川は全部2000キロ以上の長さの川ですから、巨大な川ですよね。そういうことで、まあ、この川を得ていくこの、まあ、シャングリラの風景を見て、トムがこの山の中に走って、あのこの渓谷とかね、まあ、峡谷ですね、あのこう見ていくんですよね。巨大なあのこういう船、あの道がぐちゃぐちゃして、ガードもないんですよね。ガードもない中にこう行くと、まあ、山の中に、ね、車伊豆が落ちていくかもしれないぐらいの危険性もあるんで、ただ なぜかそういう巨大な風景の中に入っていくと、こういう危険性が感じられなくなるんだよね。人間で不思議なんですよね。どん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 先行きたい、先行きたい。でも風景がね、ともかく雄大で広がった風景をたくさんがあって、ね、これが先進むと、先が、まあ、申し上げたシャングリラシーに入るんですね。シャングリラシーというのはあの17万人ぐらいの人口しかないですよ。この辺はだいたい少数民族、まあ、しかいないんですよね。まあ、先の霊光という場所はナシ族のところが、ナシ民族が一番多いんですけど、このシャングリラシーのところね、霊光から約もう250キロぐらい離れているわけですから、ここにはあの雲南省の、デチェンチベト自治州になるんですよね。まあ、つまりチベトの自治州なんですよ。まあ、もちろんチベト人もいっぱいあるわけだし、まあ、他の民族もあって、例えばイ族とかリス族とかね、そういう人たちがそこに住んでるわけですよね。まあ、あのナシ族もいるし、ペイ族とかフミ族とか、まあ、もちろんカミン族もいるわけですね。
で、そういう場所の中に、こういう、まあ、このエリアをいろんな民族が住んでいくわけですよ。まあ、つまりシャングリラの一つの、もしこれが一つの巨大な王国だとしたら、さまざまな民族がこの王国の中に住んでいるということも、まあ、言えざるを得ないですね。そういう場所にはまあ考えられますよね。で、実は、まあ、そこにこの中殿市の中にね、有名なお寺があって、このソンチェリン市、ね、まあ、ソンチェリン市というね、あのチベットの、まあ、もともと、まあ、ゲルク派の寺院ですけどね、まあ、そこに1680年に完成されたあのお寺なんですから、まあ、そこにあの僧侶たちがね、まあ、500から700人ぐらい現在いるんですよね。まあ、最盛期は実はそこ7000人ぐらいそこに住んだわけですよね。まあ、これ巨大なお寺なんで、まあ、そのお寺にね登って入っていて、まあ、ちょっと観光して、とてもすごい寺なんですよね。まあ、もちろんその中に入って撮影禁止されたといろんなところもあって、厳しいところもあって、でもやはりこういったなんていうね、チベット的なねエリアの中にこういう場所は本当に聖なるイメージというか、まあ、山の高いところもあるんですけど、まあ、雲がねなんか降りてくるような感じ、なんか雲に近くついたみたいなね、なんか天に近くついたようなイメージなんですよね。空はともかくね、空雲とかね、すごくねなんか目の前に降りてくるようなあのイメージがあったわけですよね。まあ、これはまあ個人差もあるかもしれませんが、まあ、そういうような体感ができたわけですよね。でもっと先に行くと、まだいろんな寺あるんですよ。まあまあそんなに全部回れるわけではないので、今度70キロ先に今度美しいね、結構美しいような山に囲まれていて、で、東竹林寺っていうね、あの場所、まあ、お寺あるんですよ。これも結構古いなので、1667年に、まあ、建設された場所なんですよね。まあ、こういうところから、まあ、入っていくこの巨大なシャングリラ、まあ、お寺もあって風景もあって、でさらにまた先に行くと今度、草原みたいなね、これは湿原で言うんですよね。まあ、水があの溜まっていて、あの緑の、ね、山と緑の草原みたいな感じ、まあ、ナパ海で言うんですよね。まあ、あの湿原っていうか、まあ、ことになりますよね。まあ、ここは見ているとまたなんか水もあって、ね、山もあって川もあって、なんかそういう大自然の中に、これがまあシャングリラ的なイメージなのかなっていうことを、まあ、感じるわけですよね。まあ、そもそもじゃあシャングリラとは何かということを、さっきも申し上げたように、まあ、理想郷とか桃源郷とか、これを火をつけたのは1933年に出版された一冊の本があって、失われた地平線という本があるんですよね。ジェームズ・ヒルトンというイギリスの、まあ小説、まあ、作家が書いた小説なんですよね。まあ、これは彼が中にシャングリラという言葉を使って、東洋のミステリーの一つとい、あるいは永遠な楽園として、外から、まあ、隔絶された地上の、まあ、楽園、地上というか地下王国とも言われているわけですよね。だから本当のシャングリラはどこにあるなのか、これはね実はいろんな時代の人間をずっとこれは謎として考えて、あるいは探していく、探検していく人たちたくさんいましたよね。ロシアの人たちが結構何人がいて、ここに探検して、あるいは最終的にはなんか入り口まで行って、それが入れなかったとか、あるいはまあその、秘密として漏らさないように、現在でも謎のままなんですよ。だから地下なのか、まあ、地上なのか、それがわからないということですよね。まあ、私も当然そういう中に入ろうという、まあ、もちろんそういうつもりがあったわけではないので、ただこういう巨大な風景とか見ていく中に、これはやはりシャングリラってこういうところなのかなって、大きすぎるんですよ。まあ、大きすぎてどうやって行っていいのかわからないというね。もうまあまあ、でも道が1本とかね少ないから、ずっと先に行くわけですよね。でこの道先に行くと、今度チベットのラサの方に行っちゃうんだけど、ただしこのシャングリラの町からラサまであと1000何キロくらいあるわけですよね。これもとても遠いなんですよ。まあまあ、もちろんラサには行けない、今回は行けなかったんですけどね、いろんなまあ事情もあったわけで、
でそういう意味で言うとずっと先に行くときに今度梅里雪山という場所があるんですよね。この梅里雪山というのは4000メートル、ね、以上の山に囲まれて、この梅里雪山本当は6740メートルなんですよね。この雪山を見るためにはこれは神の山とも言われているんで、そこにはまあどうしても見たいと。ただし4000メートルの山を通過しなくちゃいけない、その上に行かなくちゃいけないですね。その時私は覚えて3月ぐらいですよね。結構昼間は暖かいなんですけど、ちょっと夕方になるととても寒くなるんですよ。で実は車がこの4000メートルの山の上に行った時に雪とか降ってるんです。まあ雪結構積もってるところがあって、まあ晴れてるんですけど、そこにね山の上に突然車が事故ったんですよね。なんかクラッチが外されて石に当たっちゃってね。でそうなると車が動かなくなったんですよ。で私たちが4000メートルの上に行って、日本人のスタッフとその運転手がいて、どうしようかなと思ってね、これはもうみんなすごい焦っちゃって、ある意味これ遭難なんですよ。でその時にもだんだんね幸いにね、なんか電話が通じて、ようやく電話がなぜか通じて、下から応援ね、迎えに来てほしいと、もう降りられなくなったと。でここ結構3時間か4時間ぐらい待ってたような感じですよね。これだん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 夜になってきて、夕方ぐらいになって雪が降ってくるんですよ。でだんだん寒くなっていて、結構一瞬ドキッとしましたね。最初はなんか喜んで写真撮ったりとか、なんか大丈夫かなと思ったんだけど、喜んでる場合ではないというか、考えてみればこれで遭難になったらみんな、ね、これ死んじゃうかもしれないというぐらいの危険性があって、で結構、ね、暗くなってやっと迎えに来た車があって、まあ、無事に降りたわけですよね。まあ、こういうような遭難があって、まあ、それが4000メートルですから巨大な山なんですよね。でそこにさらに、先進めて、まあ、他の車を変えて、今度この梅里雪山を、まあ、見るわけですよね。これ本当に朝なって起きた時にこの雪山見た瞬間に、わあこれはやはり神の境地というかね、これ本当の仙人の里じゃないかなみたいなね、壮大すぎちゃいましたね。この4000メートルの山の上に行くと、実はね歩くとね頭がフラフラするんですよ。つまり、まあ、酸素が足りないという意味で、走ったら息が苦しくなるんですよ。だからゆっくり歩いて4000メートルの中に、まあ幸いね私たちが高山病にならないで済んだわけであって、本来はやはり激しく運動すると、あるいは合わない人間はすぐ高山病になってしまうんですよね。まあそういうことで、まあ運が良くて、まあ、高山病もならなくて、それで、まあ、この山を越えていくわけですよね。これが本当の、まあ、ある意味で言うと、まあ、私にとって結構、まあ、冒険というかね、今まであまりここまで強引的にねこういうところあまり行けなかったんで、なぜか今回どうしてもシャングリラという場所に惹かれたんですよね。まあ、そうなると、実はシャングリラね、もう一つのねこの言葉があって、この原型どこから来ているかというと、まあ、チベットのね、まあ、仏教の中でね一つのシャンバラという言葉があるんですよね。でシャンバラをモデルにしたものがシャングリラに、まあ、つながっていくということを言われてるんですよね。で理想仏教の中に理想仏教国、仏教国ですね、まあ、これはシャンバラというのはサンスクリト語なんですが、まあ、チベットの、ね、古い聖典の中に、書かれたものでもあるわけ でそれは実はこの、シャングリラというのは、ね、7つもあるので書いてあるんですよね。7つあるとどこにあるか、まあ、実は今誰もわからないですよ。そういうような、まあ、不思議な場所なんですよね。でこのシャンバラとはどういう国かというと、まあ、ちょっともうちょっと説明させていただければ、あらゆる英知が源がそこに存在する理想郷であると、神が住む聖地であると。6万年前に、実はある一人の聖者が部族たちを連れてこの地下王国シャンバラの中に入ったということを言われてるんですよね。これは伝説なんですよね。で中にいろんな生命体があって、いろんな動物があって、病気もなく不老不死、
ね、みんな地下にあって特別な超能力を持って、一つの理想社会があったわけですよね。この理想社会がという言われて、実は聖人たちね、例えば老子とかキリストとか、あるいはブッダとかね、そういう聖人も全部ここから勉強して出ていったという話も言われているんです。つまり聖人全部ここから派遣されているという噂も言っているわけですよね。これは信じる信じないと別の問題であって、このシャンバラに対してはいろんな人たちがここ訪ねていくわけですよね。で、10世紀の頃からもロシアの探検家も入っていて、これは何の、なんていう最後に何の結果もないままで終わったということなんですよね。で、さらに、1925年に、4年間かけて、このロシアのまた哲学者、学家がレリヒという人がいて、彼がまたそこに行って、で最後に本当にシャンバラの近く着いたにもかかわらず、最後に黙って帰ってきて、二度とこういう話誰にも言わなかったらしいんですよね。つまり死ぬまでこういう話秘密したらしいんですということを言われているんですよね。そうなると結局最後までこのねシャングリラ誰も入れないっていうことなんですよね。当然、私も入れると思えないんですけど、ただね、もしそこにあったらどうしようかなって入るかもしれない。でも分かんないですよね。入れる入り口があった場合はね、人間が変わるかもしれないですよね。そういうユートピアみたいな世界ね、実はこういう旅というのは私にとっては非常に貴重な旅ではありましたよね。帰りかけにね、もう一個大事なね、これナシ族の聖地で言われている白地村なんですよね。白水帯がある。この白水帯が本当にまた段々畑みたいなね、玉石みたいにできているそういう段々畑みたいなこの山があるんですよね。でこれがまた不思議で、この水もまたきれいなんで、いわゆるこれもシャングリラのエリアの中に入るんですよね。いろんな民族が先あって、全部この中に住んでいくわけですよね。それがもしかするとシャングリラの基本条件でもあるとも考えられますよね。このシャングリラの旅を得て、私も結構過酷的にね、いろんな意味で体験させていただきました。結構苦しんだところもあるし、楽しんだところもいろいろあったわけですね。でその中に最後にちょっとまとめてみたいと思いますが、このユートピアと桃源郷ね、これは西洋と東洋の言い方でもあるんで、西洋的に言うとユートピアなんですよ。ちょっとこの違いというのは、ユートピアというのはやはりもともとね、この人間がどうしてシャングリラを求めたいなのかという問題があって、悲惨的な社会があって、生活も苦しいとか不満とか戦争とかそういったことがやっぱり原因があって、そこでユートピア的な世界を求めるんですよね。もともとイギリスの思想家、15世紀の思想家ですよね、トマス・モアという方がいて、彼がユートピアの概念が出したわけですよね。これは自由とか平等とか戦いのない世界を共同体として共に作ることなんですよね。理想社会ですね。で生きる空間を、みんなでまとめていくと。でこれは実は共産主義のマルクスの考え方よりもはるかに早いですよね。でマルクスの考え方というのは、共産主義もこれも理想郷なんですけど、ただ今の社会を見ていくと、現代社会というのは、いろんな資本主義とか社会主義とか、共産主義という社会を実は今までどこにもないということも言えるんですよね。なかなか理想郷で実現されて いかないですよ。そういう意味、本当 の共産主義では人間できないかもしれないということを、私はそういうふうなことも感じますよね。そういうことで、要するに合理性が持って、西洋風的な考え方でいうと、積極的な管理社会、良い管理社会を作るということは、これはユートピアの意識なんですよね。逆に桃源郷の場合はどっちかというと積極的ではなくて消極的なんですよね。アジア的な考え方、中国的な考え方で、やはり仙人の住む場所とか無限の世界とか、ね、幻想の世界とか理想社会とか、現実逃避なんですよね。現実逃避して精神の美の世界を追求するわけですよね。
で、そういったユートピアの世界が、まあ、仮に崩壊後を、まあ、指している意味もあるんですよね。崩壊後を指して桃源郷が欲しい、桃源郷を行きたいということになるわけですよね。ただし夢でも幻想でもこれは精神の中の世界にまとめることなんですよね。ただしそこには現実には何の力にもないけれど、ただ精神だから、精神の世界だから、まあ夢だから許されるではないか、社会がダメなら自分の夢なら許されるということを考え方があるんですよね。まあ、精神に大きな慰めを得ることで、この桃源郷の思想というのは常に、まあ、民間の中にいろんな人の考え方の中には存在するということを、まあ、ここで私はとても強く感じるわけですよね。まあ、私もどっちかというとこの桃源郷の旅として今回を、ね、こういうふうにいたわけですから、まあ、いろんなあの素晴らしい体験、あるいはあの大変だった遭難にもしたわけであって、そういう命かけていくところもあったんじゃないかな、自分の中ではね、そういうことで、まあ、このいい巨大な風景、まあ、桃源郷には入れなかったと思うんですけど、まあ、入れないでしょうということは言えるんですね。入れないだからこそ逆にこの思い、この理想、この、ね、願いが、ね、どかにやっぱり私の中にもあったわけで、この巨大な風景、巨大な景観を見て、まあ、感動しまして、まあ、今回の旅をとっても意味のある旅でした。まあ、今日はこれで終わりにしたいと思います。ありがとうございました。